2016年5月19日、中国版ツイッター、ウェイボーで、中国の偽僧侶が日本で荒稼ぎしていると伝える投稿があった。投稿者は、最近、日本のテレビ番組で、僧侶になりすました人が、東京などで、主に、外国人を相手にお金を要求するケースが増えていると伝えられたことを紹介。日本の僧侶は、自分から金銭を要求することはなく、金銭を要求する偽僧侶のほとんどが中国人だと伝えた。これに対して、中国のネットユーザーから、様々なコメントが寄せられた。本当に恥ずかしいことだ。恥を外国にさらしているな。どうして多くの国が中国人を排斥するかよくわかった。国内でも誰も管理しない上に外国にまで行って稼ぐとは恥をさらしているな。捕まえて好きなように処置して。でも中国には返さなくて結構。こういう人は発見次第すぐに逮捕し中国に戻すべき。そしてブラックリストに入れて二度と国外へ行けないようにすべきだ。日本ビザを取るのは難しいのに、偽僧侶はどうやって日本に行ったんだ？こうやって日本を滅ぼそうとしている愛国者なんだよ。お金のためなら道徳の最低ラインもない。これがここの最も危険なところ。